はいどうも、たこ焼きの旅でたこ焼きです。誰か前崎駅来ますかね。来る方いますか。ないようですね。前崎駅だけ残ってなんで黒の前崎駅でも黒ですね。この白緑のやつが良かったです。初期スキン初期スキンイコールよし、まず通って2でお願いしました。急停車します。ご注意ください。Attention please. The emergency brakes. 急停車します。ご注意ください。Attention please. The emergency brakes have been applied. 取られましたね。いや、席取らない。扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。ここは何方面でしょう。川原方面か。各駅なので心配です。はい、再開しました。ではちょっと降りていきましょう。あれ、ありがとうございました。扉が閉まります。駆け込み乗車はおやめください。じゃあちょっとね。次は自分での運転をしようと思います。自分の運転はまた今度。皆様今回もご来店ありがとうございました。